語ること。シェア。みなさんこんにちは、二人パパのみっつんです。今日の動画は二人パパ12回目の結婚記念日デート。土砂降りの中出かけた新しいレストランは日本と南米のフュージョン料理？そのお味はいかに？そして記念日なのに不穏な空気。だったらもう本当にもう離婚だから。何があったのでしょうか。息子くん担当の次回予告もお楽しみに。それでは行きましょう。二人パパの離婚の2文字がちらつくゲイカップルの結婚記念日デート。7月22日、僕らの結婚記念日。息子くんはファルモルに預けています。よし行こう。それマジでそれで行くの？分かんなかった。もういいんじゃない？これ一緒に入っていけばいいんじゃない？さすがにそれは恥ずかしくない？ピカチュウ。結婚記念日に。なんか結婚記念日いつも雨だよね。そうね。YouTube を始めてから毎年作っている結婚記念日の動画、なんと今年で4回目です。去年名古屋で過ごした時を除き、このルレオではいつも雨。雨降って地固まるタイプのカップルです。今年は地元ルレオのレストランを予約してあります。どうかな、アイコン。あの今日初めてのところ、ね。初めてのところですね。日本と南米フュージョン料理。え、そんな書いてあった？書いてあった。うん、だから名前がアイコンなの？そうかな、日本フュージョンだから。はい、なんか最近謎のジャパレスがオープンしたの。火災っていう。ああそうね、火災。火災じゃなくて火災ね。うん、まあ、今回は火災じゃなくてアイコンしたけど、ね、火災はストリート2でかいよね。あ、そうね、ちょっとストリート2っぽいね。でも結構謎の料理だった、メニューが、ね、なんかただの居酒屋欲しいね。でも居酒屋っていう名前のジャパレスはあるけど、居酒屋じゃないっていう、ね、居酒屋じゃないね、はい、居酒屋っていう名前にしてほしくなかった、あれを、うん、普通のチャニーズ、普通のトレーナーシューズで、俺は革靴だけど、うん、いや、こういう時しかおめかししないじゃん。もうちょい傘私にやってもらっていいですか？あ、じゃあここ真ん中に。もう顔がすごい近い、カメラ。いえいえ、あの傘いつもだったらもうちょっと遠くにするんだけど、雨だからさ、なんかあのこの携帯は雨濡れても大丈夫だけど、このジンバルがダメだから。ああ、いやいや、外でお食事をするときはだいたいお酒もいただくので、バスを使って市街地まで向かいます。だいたい10分余りで着いちゃう感じですかね。なんかようやくこう手を伸ばして撮影ができるぐらい雨が収まったけど、ギリギリ今ちょうどその時間って感じ。うん、じゃあテーブルもできてるかな。たまにしてない場合もあるね。あ、ほんと？ちょっとドリンク1杯ぐらい。ああ、まず場合でも今日でもそんな、ね、今日はでもそんないなさそう。先週が忙しかったんじゃないか。天気が良くなるかな。もうずっと1週間。来週はいいんじゃない。なんか1週間良くて1週間悪かったよね。ああ、2020年が初めての結婚記念日のやつで、家で寿司食べてから飲みに行ったっていう感じで、うん、え、その次の年何やったっけ。2021年だ。もう忘れてる。何もやんなかったっけ。去年は去年日本ヘリコプターだったね。でその前の年がのハーバーだ。そうそうそう、虹が出た時、コビッドタイム。そうだね。でそれが2021年。あ、じゃあもうこれで全部思い出したね。2021年がだって10年10周年なんだからね。あ、そうです。でどっちかというと去年のヘリコプターライドの方が10周年ぐらいこう大きなイベントだったけど。そう、ね、なんかでもあのフレンチ食べちゃったからさ、なんか美味しいもの食べるってさ、次ハードル高くなるよね。あ、しかもなんか日本で美味しいものいっぱい食べてきちゃったからさ。うん、でもあんまりスペシャルなレストランとかなかったね。僕がいる間普通の美味しいものとか。いや、だスペシャルのとか。そうそうそう、スペシャルのとこ行かなくても日本美味しいものばっかだから。そうね。こっちから入るんだっけ。わからない。ということで、街の中で一番古いホテルの中にあるこちらのレストランに到着。はい、ありがとう。
レストランに着いた2人パパ、まずはドリンクをオーダーします。なんかカクテルの名前が日本っぽいけど、本当？夏ゼイ、京都サワーとか、ユーズギムレット、アイコジンネントニオ。でも結局今は多分スパーシー。あー、俺もそうしようと思う。そしてお食事はどんな感じ？多分メインです。こういうなんかシェアリングメニューがある3コースディナーもある、うん、でも単品で頼むと、このカルナーラパリーヤ、いろんなバーベキューの南米グリル、バルバコアみたいなスタートとか、それを別で頼むもできます、うん、なかなか決められない2人でしたが、メインは肉の盛り合わせのシェアプレート、そして前菜はそれぞれ選ぶことにしました。あ、オーダー取りに来ちゃった。あ、はい、Thank you very much, Los Sporting, vad heter det? Bubblik. Det finns tre olika. Tre olika sorter där. Kanske jag ska ta champagne. Ja, men vi tar två champagne. とりあえずドリンクだけ先にオーダーし、メニューを決めることに。なんか普通にオーベジンの天ぷら美味しそうだけど。あ、それもいいね。オーベジン天ぷら。あ、なんかあとうなぎ。なんか。いや、それはちょっとやめた方がいい。違う違う違う。日本でうなぎもどきはオーベジンでうなぎを作ってるっていうやつでしょ。うなぎっぽくしてかば焼きっぽくしてるのかなとは思ってるけど、お寺とかの精進料理でうなぎもどきみたいな、それは多分このオーベジンのやつの。なるほど。 In that case I'm gonna have the Nobu style tuna. Maybe another time to go for the sharing menu. Sharing. Yeah, I think I'd like to try the aubergine and tempura. Yeah, for starter、mm-hmm.I think that's all. Cucumber kimchi salad for starter. Yeah, sure. その間にドリンクが運ばれてきたので、まずは乾杯。Happy anniversary, man. 12年。ナイスアンクイズイン。この前、エールフランスに乗ったんですけど、あそこで飲んだシャンパンがすごい美味しかった。エコノミーなのに普通にシャンパン出てきてめっちゃびっくりした、うん、そしてスターターが運ばれてきましたよ。リカ何買うの？クリームとシャーモンのセリチェ。ユズクリームってのが気になりますが、そのお味はどうでしょう？なんかそのままかぶりついた方がいいんじゃない？美味しい。ミツパッパも一口いただきましたが、美味しい、うん、フレッシュセビーチョって感じ、うん、セビーチェ。お次はミツバッパの前菜、うなぎもどきのナスの天ぷら、うん、でもなんかパクチーがいっぱい乗ってる感じがするわ。何がかけてる？揚げナス。何が入ってるんだ？なんかアボカド？アボカドも入ってる？うん。なんかなんかすごい美味しいけど、ナスの味もしないし、うなぎの味もしない。でもなんか美味しい。あ、甘い。甘くない。甘くない。あ、俺の印象はうなぎがなんかちょっと甘いソースが一目だけど。うん、でもそれナスでなんてなんだっけ、うなぎなんとかなんとか。ベジタリアンの、うん、なんていうの、うなぎもどけみたいな。うなぎもどけ、うん、食べたことないかな。精進料理、精進料理、うん、精進料理、うん、まあでもあとすごいしょっぱい。あ、あら美味しい、うん、じゃあちょっと食べてみていいですか？いいよ。結構しょっぱくない？カリカリ、うん、うん、おいしい。そう、美味しいんだよね。すごい美味しい。美味しい。でもちょっとガリの味が強い。強いよね。あ、でもナスの味もあるね。ある。あの揚げナスの。はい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 。美味しい。メインを待つ間、リカパッパのお仕事の話になったのですが、ミツパッパの口から思わずこぼれた本音とは？リカルドさん、PhD の具合はどうですか？今頑張ってます。
夏休みの間はちょっと毎日働きます。もう夏休みないね。夏休みパートタイムね。夏休みできる、あの庭の仕事もやってるし、なんかちょっとビーチも行ったり行きますけど、卒業論文を書かなきゃいけない。今年は卒業できるかな。いや、卒業して。はい、卒業。あの、言っとくけど卒業しなかったらもう本当にもう離婚だからねこれ。本当に。じゃあ卒業旅行はどこ行きますか。南、太陽があるところ。はい、どうか。沖縄。沖縄いいね。沖縄。じゃあ沖縄で受け入れてくださる旅行会社さんや、ホテルお待ちしております。本当にあの卒業してからちょっとリラックスができる。あの多分ビーチリゾート行ってても、僕卒業してからリラックスができる。まだまだはリラックスできない。なんかいつもこれを読まなきゃいけないとか、これを書けない。あ、そうね。フリータイムがない。まあ頑張ってください。今年はできます。そんな話をしているとメインの肉料理がやってきました。ちょっとなんかすごいの来たね。ね、お肉がいっぱいね。まあでもそういうテイストプレートだったね。すごい、ポテトも大きい。ビーフ、チキン、これなんだろうな。肉。ボリュームたっぷりのお肉を美味しい赤ワインといただくと、もうお腹いっぱい。よく食べたね。うん。それなのに珍しくデザートが気になってしまったリカパッパ。そのメニューはというと、どうですか、スウェーデンの抹茶ゲラト。うん、美味しそう。スウェーデンの抹茶ゲラト。あ、本当の抹茶の味。美味しい美味しい。うん。甘くない。うん。これ本当に美味しい。本当に美味しいね。あとなんかアイスクリームじゃなくてジェラートって感じ。うん。ジェラートだから結構あっさりしてる。うん。グッチョイスだと思う。ね。美味しいね。ジェラートの上に乗っていたカイワレみたいな葉っぱのお味なんですが、デカパッパどうですか？あー。なんかカネルかなんかアニスの味するね。なんかちょっとリクリスの味。そうだね。美味しいね、このコンビネーション。お腹いっぱいですか？すごいお腹いっぱい、巻きついたの。じゃあ、ごちそうさましましょうか。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。お腹いっぱい、苦しい。僕、お腹いっぱいだけど、まだまだ苦しくない。ということで、レストランでの食事を終え、お家へと帰ることに。でも、いつも結婚記念日にやってるあれ、まだやってないけど、忘れてないよね。ね、寒いんだけど。ね。ちょ、マジで寒いんだけど。まあ、12回目の結婚記念日。まあ、これからも、よろしく。頑張ります。何を頑張る？まあ、とりあえず、1時だけ終わらせよう。それがメインプライオリティね。まあ、そっから先はまた考えましょう。でも、先週、すごいプログレスができた。よかった。すごいいい研究ができました。あ、OK。じゃあ、よかった。OK。本当は、どこかでもう一杯やっていくつもりでしたが、あまりにも寒くて早く家に帰ろうとバスに飛び乗りました。こんな寒い日に早く家に帰りたくなった理由はもちろんこれ。みんな、僕は乾杯飲みに来たのかな。ビッグにね、乾杯好き。
あ、俺も昔お酒があんま強くない時は乾杯ブレンド飲みやすかった。あ、はい、うん、日本はだいたい乾杯オレンジかカシスオレンジが、カシスオレンジの方が甘い。ということで、自宅のジャグジーでゆっくりと2人だけの時間を楽しむことができました。でも後で気がついたんですが、今まで毎年恒例にしていた1年に1度しか使わないこのシャンパングラス、使うの忘れちゃいました。まあ結婚生活が長くなるとこんなこともありますよね。また来年は忘れずに使えますように。この後は次回予告です。さーて、来週の二人パパは息子くんです。この前次回予告をしたら日本語上手になったねっていっぱいのコメントをもらったなのでありがとうございます。だからこうもやります。今度の動画はフットローも撮ったですが、ファルモやファルファルが家族だけの秘密の場所に連れてってくれました。いっぱいの感謝されるのかな。さて次回は僕たちの秘密の森、スウェーデンのバーベキュー、森の宝石は僕のもの、の3本です。また見てくださいね。ヘイド Steam sucks for us for bloody I love you。